ナーシャというものを使いまして、台の上に乗っているものですけれども、エンジンの左側のステムの部分に当時はついていたというものに、クランクを回してエンジンを回していたと、スタートさせたということです。今回実際にはパワーユニットを使いまして、そしてスタートしてやりますけれども、模様の方だけナーシャというもので作業で見ていただければと思います。